気持ちいい。すごい景色いいし、ここって前々からあれなんですか？もう結構行こうって決めてたんですか？気にはなってましたよ。気になってたんですか？気になってて、はい。で、あのタイミングでこう予約取れそうなとこわーって探してて、はい。そしたら、こうああしてパッと。なるほど。うわ、すごい美味しそう。滑るかもしれない。これでちゃんと着火してる状態。これまぶしい。いや、下が全然赤さが違う。足元赤さが。すごいいい。あ、めっちゃいいね。すごいやばい。めっちゃこれやばい。やばいやばい。これいいね。どう？手が注いでない。美味しい。あ、めっちゃ笑顔、めっちゃ笑顔、いいね。お肉どうですか？うまい。うまい。最高。よかったよかった。
れからも楽しい動画を家族みんなで作っていきます。コメントで応援メッセージを送ってくれると嬉しいです。高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。